皆さんおはようございます。ヨッシーです。今日もビックリマンワンダーコレクション、略してワンコレ、やっていこうと思います。皆さん今日もよろしくお願いします。ということで本日の動画なんですが、皆さんクエストに詰まったりしてませんか？こちらのメインクエストをやっていて、全然進めなくなってしまって、もう手詰まりでどうしたらいいかわからないという方がいらっしゃると思います。その方のためにですね、今回この動画で、少しね突破口を開いていただけたらいいなと思っております。まあ、なるべくね、皆さんがクリアできるようにですね解説していきますんで、よかったら最後まで見ていってください。でね、私事なんですが、実はですねコンビニでビックリマンチョコを見つけたんで、その開封はね一番最後にやっていきたいと思います。はい、ということでまず本編やっていきましょう。はい、ということで本編の方やっていくんですが、このメインクエストやっててもう全然進めなくなった、敵が強すぎて勝てないといった状況がやってきます。必ずこういうゲームってやってくるんですよ。で、まあどういう時にやってくるかというと、割とですねボス戦の時にかなり強力なのが出てきます。で、そこから進めないよっていうことが出てくるので、そういった時の対策なんですが、例えば今私はですねここがクリアできない状況になっております。で、まあボスのちょっと相性を見る限り紫なので、まあ黄色で、しっかりと対策していきたいんですが、まあ黄色で対策したとしても相手の紫の攻撃も通ってしまうので、結構難しいです。なのでこういう時はですね属性で対応することができません。ですが、もし相手の属性が赤だったり青だったり緑だったりする場合はですね、有利な属性をしっかりと相手にぶつけてください。そうすることによってだいぶ変わります。で、注意点としては相手の属性に対して自分のメインパーティーを有利な属性にしていただくこと、ここが大事になります。前回の動画でもお話ししたんですが、これをやるだけで全然変わります。なぜかというとメインパーティーだと奥義の発動をしてくれるから、その分強力な攻撃を相手に与えることができます。なのでそこの意識はしっかりとしておいてください。はい、あとはですねキャラクターの育成が大事になっていきます。キャラクターの育成なんですが、1体を育ててしまうとかなりのこの気力っていうものを持っていかれます。なので1体だけを育てるっていうのはやめてください。なるべくキャラクターそれぞれをまんべんなくレベルを上げれるようにしておいてください。じゃないとね、ある程度育てたらレベル30以降ぐらいになってくるとこの気力っていうのがめちゃくちゃ必要になるんですよ。なので育てるとき、レベルアップするときはそこを要注意して育ててください。こちらのレベルアップっていうのもすごく大事なんですが、やはりですねこのブースト強化っていうのも非常に大事です。これをやっておけばだいぶキャラクターが強くなります。で、このように上げれるならどんどん上げてください。で、こちらの場合ですと気力の量っていうのもそこまで使わないし、あとはアイテムで済みます。で、こちらのアイテムに関してはこの、ノーマルのクエストに行っていただければ、アイテムが手に入るんで、そこら辺をですねぜひ、周回してください。で、周回していただいてこのブースト強化をしていくということで、これでねキャラクターの強化だいぶ変わってきます。はい、お次の強化ですが、スター解放をおすすめしますということで、このスター解放なんですが、どういった効果があるかというと、星を上げることによって編成コストのマイナス、パッシブスキルの習得、専用装備を作成かということになります。この専用装備やパッシブスキルに関しましては星4にならないとできないんですが、星4にすることによってこのような能力がつきます。ですが注意がありまして、このシャインスターというのが必要になります。こちらですねかなり貴重なものになるのでなかなか手に入りません。なおかつですね
初心者クエストで、こちらの星4にするっていうクエストがありましたよね。それをクリアしないといけないんですが、なかなかこのシャインスターが手に入らない。そんな時にですね、シャインスターが少なくても星を上げることができるキャラクターたちがいます。はい、それがこちらの星2のキャラクターたちですね。僕今この星系尾帝さんをですね、星を1個上げている状況なので星3になってます。で、さらに星4にする時、これ見てください。シャインスターのいる個数っていうのが30しかいらないんですよ。なので簡単に星4にすることができます。なので初心者クエストどうしてもクリアしたいという方は星2のキャラクターを星4にすることもおすすめですので、ぜひやってみてください。星2のキャラとか星1のキャラクターを育てるのがちょっと気が引けるなみたいな、あんまり育てたくないなっていう人もいるかもしれないんですが、このゲームですね、パーティーにコストというのがあるので、どうしてもですね、星2のキャラクターや星1のキャラクターを育てておかないと勝つことができません。で、勝つことができないイコールランクを上げることができない。で、ランクを上げれないイコールコストが上がらないので、そのままではせっかく引いてしまった星3のキャラクターたちを入れること自体ができなくなってしまうので、ぜひですね、皆さん星1や星2のキャラクターもある程度は育てておきましょう。別にね、フルマックスに育てる必要はないんですが、まあ、ある程度しっかりと戦闘に勝てるように育てておかないと、先々進んだ時にですね、全然勝てなくなってしまいます。なので少しね、いろいろと考えながら育成の方をやってみてください。はい、お次なんですが、お次はスキル強化、こちらもしっかりとやっておいてください。例えばこの十字架天使ちゃんもですね、今レベル1なんですが、スキル強化を行うことによってこのようにですね、スキル効果などがかなり強くなるので、ぜひともですね、ここも皆さんね、なるべく強化してやっておいてください。そうすることによってね、少しでも勝率が上がってくるので、このスキル強化っていうのもしっかりとやっておきましょう。はい、はい、ということでね、以上のことをやってもらって、ぜひね、皆さんちょこちょこと、先に進んでいただけたらいいと思います。まあ、キーポイントとしてはやはり星2のキャラクターや星1のキャラクターをちゃんと育ててあげるっていうところだと私的には思います。うん、どうしてもね、星3のキャラクターばっかり育てたいっていう気持ちもわかるんですが、やっぱり、先に進めなくて、ランクが上がらないっていうのが一番の問題なんで、なるべくですね、ランク上がるように先に進んでしっかりとランク上げていきましょう。はい、ということで、ちょっと時間があるので、ガチャ引いていきます。まあ、ヨッシーですね、未だに、ゼウスを狙っているんですが出ません。なので、まあ、ゼウスを狙って引いていきたいと思います。皆さん見届けてくれ、私のガチャを見届けてくれ。そしてヨッシーは、音がうるさい、ちょっと待ってくれ。いつものことなんだが音がうるさい、待ってくれよ。さあ、当たりが 1,2,3 枚ということで、もしかしたらこれワンチャンあるかもしれません。皆さん虹来ない、スキップしますね、いきます、せーのが、はいはい、チーン。ということでね、このようにガチャは嫌われています。あとですね、シールガチャも引いていきたいと思います。これさ、みんなめちゃめちゃレアなやつ引いた？ UR だっけ？俺 UR 引いたことないんだよね。うん、出ないよね。全然この色が変わるものとか見たことなくて、みんなどうなんだろうね。いきます、ポン。はい、ということでもう一回いきます。全然出ないこれ、本当にシールガチャはマジで出ない。さあ来い、さあ来い、さあ来い。いや、来ないな。うん。一番レアなやつ見てみたいんだけどね。なかなか来ねえです。はい、来ないですよね、これじゃあ。せーのが、はい。お、来たんじゃないこれ。来た、来た。え、来たよ、来たよ。みんな来たよ。お、来た。スーパーゼウス UR。ありがとうございます。来たね。来ない、来ないとか言って、来ました、皆さん。はい、ということで、なんで来たか分かんなかったな。ちょっと違いが分かんなかった。はい。ということでですね、皆さん、ちょっと実写版ヨッシーが出ていますが、気にしないでください。なぜ私が出てきたかというと、こちら、スパイファミリーマン。これ、コンビニにありましたね。なんと、
130円。ちょっと色がおかしいのはですね、私のグリーンバッグのせいですね、これは。うん、ということでこちら開封してみたいと思います。ちょっとヒゲが生えてるんですが気にしないでくださいね。はい、ではいきますよ。はい、ということで、はい、ということで、あ、カードが出てきた。久しぶりに皆さん見ますよね、ウエハース食べてるみんな割と。うん、で、この中にシールが入ってるんですよね。で、これめちゃめちゃ美味しいんでいただいてくださいね。いただきます。うん、めっちゃうまい、マジで。で、シールが入ってるんだけど、うん、見てみんな、うわ、見にく、ちょっと待って、ロイドフォージャー、ロイドフォージャーが出ました。はい、まあ私ですね、スパイファミリーあんまり知らないんでわからないんですが、欲しい方は私に DM ください。はい、ということで本日の動画は以上になっております。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。これうまいね。じゃあまた会いましょう。バイバイ。